こういうのいろいろやってたところで、携帯使いながら、よくすられたりしないね。怖くないの？一人でこうさ、楽しく海外を歩いてるのは怖くない？うん、怖くない。マジ？なんで？人類みんな兄弟？人類みんな兄弟。困ってたら助けてくれる、きっと。I believe。 この市民の、いや、そうなの、ここ行っちゃう。でもメニュー刺したらいけるかな。これを聞いちゃおうかと。あ、じゃあこれ行っちゃってください。一番高いの出てきたらどうしよう。絶対金貸さないからね。ユシャロスパークいいか。ユシャロスパーク、ユシャロスパーク、あ、やっぱ辛いんだ。じゃあ、これ決まりましたね。決まりました。どっちがどっち？あと、美佐子がこれ。そうだね。美佐子。なるほど、こっちトマトかも。あ、トマトかな、トマトの匂いさ。あ、美味しそう。私これ好きな味。あ、本当？やばい、やばい。全部うまい。麺っていうかパスタっぽい、なんか、もちもちしてる感じが。25分って。優しいわ。今はいつからいつまでどこに行ったの？あ、人生の話。17歳の時に丸1年間海外。はいはいはい。1年間行ってたらそりゃ海外一人行けるよね。でもど田舎、交換留学だっけみたいな。はいはいはい。留学団体に自分で応募して、で、なぜタイに、間違ったの。え、どこと希望国をチェックするの一行間違ったの。どこに行ったかと思った。ニュージーランド。いや、そういうイメージですよね。やっぱなんていうの、英語圏みたいなさ、英語圏行きたかった。ただ合格通知帰ってきた時に全員でびっくりして。家族みんなでびっくりしたの、一応応募書類のコピーを取ってあったから、見たらちゃんとチェック入ってる。その年か、その私が行く前の年か、それぐらいに、あの、文科省が向こうで単位を取ってくることを許可したのよ。許可するかどうかは最終的には学校に委ねられるんだけど、私誰いたくなかったから、校長に直談判して許可もらって、最終目標はね、NHK に就職することだったんですよ。で、そのために放送の、全部逆算したんだよね、高校入るまで。当時 NHK の一番就職率が高かったのは早稲田で、早稲田に一番指定校を持ってんのが出た高校で、だからまずその高校に入んなきゃいけないから猛勉強した。はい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 。で、猛勉強してなんとか滑り込んで入ったんだけど、なんか新入おめでとうテストみたいなあれで惨敗して、これ推薦もらえねえって気づいて。なるほどね。で、ちょうどその年に広瀬涼子が一芸で早稲田入って、これだってなって、懐かしい、我一芸取りますと思って、何しよう、留学だって言って入学して1ヶ月ぐらいで翌年の留学を決めるんですよ。なるほどね。帰国して、なんかまだとりあえず点数稼がなきゃと思って、部活作って部長やってとか。何部作ったの？合宿で音楽部作った。で、放送部はもともと入ってたから、全国20位かな、 NHK コンテスト、ドキュメンタリー作ってたし、で、指定校推薦、指定校推薦はバカだったんで、やっぱ取れないので自己推薦、にしますよね。進路相談室って、先生くださいよって、言ったら先生も、まあお前1年からずっと行きたい言うとったしなと、これやろうと、ありがとうございます、絶対受かりますって言って横を開いたら、その日が締め切りよ。やば。受けれんかった。やば。噂のよう。
本当にあの漫画みたいにとぼとぼ歩いて帰った、うん、いや泣くぐらいショックじゃない出来事としては。で本当に窓の外を眺めてた時に谷野先生が、うん、お前っつって、うん、一芸ここもあるぞって言って持ってきたのが、うん、まあ入った中央大学で、うん、まあ、ここなんとか受かっといてあの滑り止めにして、うん、普通にセンターで早稲田受けてみろよって。あいや高21年いなくて受かるわけもなくで、4年間 NHK でバイトしてた。あー、NHK バイトあるよね、うん、うちのサークルも行ってる人いたわ。ほんと私試して買ってんの、AD 役が。へー、私ね、ズームでバイトしてた。ん？ズームに。うん？そのマスコミサークル入ったから。ズームって言うんだ。ズームお肉なんですけども、まずは油を落として、辛いのを落として、ね、食べますね。もうほぼ食べ終わる頃に急な食レポないほろほろ、うん、あまりお肉柔らかいんだわ、うん、さあ、あんまり時間がないね。できますか。はい、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。